リッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道はアメリカ合衆国でかつてバージニア州リッチモンドとワシントン DC を結ぶ鉄道を営業していた鉄道事業者である。1991年に合併により CSX トランスポーテーションの一部となった。リッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道は全長約113マイルの路線を持つ。 連絡鉄道で北と南を結ぶをスローガンとしていた。会社が存在していた期間の大半において、リッチモンドにおいて、チェサピークオハイオ鉄道、アトランティックコーストライン鉄道、シーボードやライン鉄道と連絡していた。またアレクサンドリア及び、そこから線路使用権によりワシントン DC のユニオン駅において、ペンシルバニア鉄道、ボルチモアオハイオ鉄道、 サザン鉄道と連絡していた。またポトマック奏車場において、ワシントンオールドドミニオン鉄道と接続し、ドズウェルにおいてもチェサピークオハイオ鉄道と接続していた。リッチモンドを出発する、リッチモンドフレデリックスバーグポトマック鉄道の列車、1865年、リッチモンドフレデリックスバーグポトマック鉄道は、 リッチモンドから北へフレデリックスバーグを経由して、ポトマック川までの路線特許を1834年2月25日に取得した。リッチモンドからヘーゼルランまで1836年に、フレデリックスバーグまでは1837年1月23日に開業し、ポトマック川沿いの秋アクリークまでの残りの区間は1842年9月30日に開業した。 ワシントン DC へ、結びボルチモアンドハイを鉄道に連絡する機船が、ワシントンフレデリックスバーグ機船により運行され、後にポトマック機船と解消し、1845年からは、リッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道の参加に入った。1870年10月11日、会社の臨時株主総会において、クアンティコまでさらに北進することが承認された。 会社の保有する路線特許はこの支線の全長を10マイルに限っており、アレクサンドリアフレデリックスバーグ鉄道へつなぐには1.7マイル不足であった。この支線は既存路線からブルックで分岐し、北へやはりポトマック川沿いにあるクアンティコまでを結んでいた。アケアクリークのサンバ通じる急線は、クアンティコのサンバ通じる路線が開通した年月日に、 廃止となった。この路線の対岸では、アレクサンドリアアシントン鉄道が1854年2月27日に、ポトマック川に架かる14番通り橋の南端から、南へアレクサンドリアまでの建設を行う、路線特許を得た。この路線は1857年に開通した。1887年7月9日にこの鉄道は、 経営破綻し売却されて、1887年11月23日に、アレクサンドリアワシントン鉄道として再編された。1873年に、ボルチモアポトマック鉄道の14番通り橋を通る支線が、アレクサンドリアフレデリックスバーグ鉄道は、路線をさらにアレクサンドリアからフレデリックスバーグまで延長するために1864年2月3日に、 路線特許を得た。この路線は1872年7月2日に開通し、リッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道の北端であるクアンティコへ接近した。クアンティコでは1.7マイルのポトマック鉄道が1867年4月21日に特許を得て、1872年5月1日に開通して2つの鉄道を連絡した。 この路線は1877年5月17日から28年間、リッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道へリースされた。1890年3月31日、アレクサンドリアへ乗り入れる2社は合併して、ワシントン・サザン鉄道となった。1901年11月1日まで、この鉄道は、 ボルチモアポトマック鉄道及びその後継のフィラデルフィア・ボルチモアワシントン鉄道によって運営された。ポトマック鉄道のリースは1904年6月30日付でワシントンサザン鉄道へ移管された。1920年2月24日、ワシントンサザン鉄道は公式にリッチモンド・フレデリックスバーグポトマック鉄道に合併された。リッチモンド ワシントンカンパニーは1901年9月5日に、これら2社の株式すべてを所有する持ち株会社として設立された。この会社の株式は、ペンシルバニア鉄道、ボルチモアオハイオ鉄道、アトランティックコーストライン鉄道、サザン鉄道、シーボードエアライン鉄道、チェサピークオハイオ鉄道が当分で所有した。このうちの4社が、 現在の CSX トランスポーテーションになっていることから、リッチモンドフレデリックスバーグポトマック鉄道も CSX トランスポーテーションの一部となった。旧サザン鉄道は現在ノーフォークサザン鉄道の一部であり、旧リッチモンドフレデリックスバーグポトマック鉄道区間は使用していない。また旧ペンシルバニア鉄道は、 CSX トランスポーテーションとノーホークサザン鉄道で分割されている。1902年から1908年にかけて本線の主要部分が合計21マイルにわたって線路の移設が行われた。歴代社長を一家に示す。ありがとうございます。